はい、こんにちは、こんばんは。今回は手組みでタイヤ交換やってくれみたいなね、コメントがありましたんで、ちょっとやってみたいと思います。お客さんのはね、もう手組みでやってないんですけれども、ちょっと中古のねホイールとタイヤがありましたんで、これでちょっと動画撮っていきたいと思います。でもね、タイヤがちょっと古すぎちゃってね、もう硬くてちょっとなえるんですけれども、まあちょっと頑張っていきたいと思います。まずですね、エアバルブの虫を取ってですね、空気をまずゼロにして、そこからでですね、耳をしっかり落としていく感じですね。で、こんな感じですね。こうやって取ってあげてください。ね。で、次です。タイヤの耳をね、ビートを落としていきます。J トリップのね、ビートブレーカーです。軽量コンパクト安価でね、とってもいいと思います。下はちょっと木でね、傘を上げてますけれども、こういうので、やってあげると傷もつかなくてね、実はいいかもしれません。で、表と裏しっかりね、落としていかないと結構ね手こずってしまうんで、しっかり落としてあげてください。はい、それでは外していきますね。リムガードをつけてあげると、ホイールに傷がつかないと思います。まあ、つけないでやる人はちょっとね、いないと思うんですけれども、ちょっと後で僕ちょっと外しちゃいますけどね。うちのお店のホイールなんでね、これお客さんのじゃないんで、です。で、使ってるリムガードは、これモーションプロってやつですね。キジマでも何でも結構です。で、コツとしましては、いきなりタイヤ持ち上げんじゃなくて、外す方向にテンションをかけながら、タイヤのビードを内側に落としていく感じですね。本当はね、表と裏同時に落とせたらすごい簡単にね、取れるんですけれども、タイヤの遊びを作ってあげてタイヤを持ち上げるような感じですかね。なるべくね、パワープレイでいかない方が、いいと思います。まあね、これ動画上はね、結構ガンガンちょっともういっちゃってますけど、もうリムプロテクターもね外しちゃってますし、もうこれちゃもうタイヤがですね、すいません、ちょっと古すぎてですね、超きついです。手組みのきつい時っていうのはこれですよね。実動の例えば1年2年ぐらいの柔らかいタイヤだったらペロペロ外せますけど、もう4年も5年も6年も経っちゃったやつとか、もうびくともしないですからね。ゴムのしなやかさゼロみたいな感じになってるんです。で、これでもう大体、上側は外れたっていう感じですね、っていう感じでございます。はい、はい、それでは、逆側を外していきます。これね、やり方人それぞれなんですけど、まあ僕のやり方なんでね、まあ、参考になれば、タイヤになるべくね遊びを作ってあげて、こうホイールに負担をかけないようにして、ねじってタイヤをちょっとパンパンパンって引っ張ったくっていう感じですかね。で、途中まで取れたら、あとは足で押して、抜いちゃうって感じで、こうやってグーってやって、まあ、グーってやってね、やる感じですね。こうちょっとね、もうほんとタイヤが古すぎて、もうちょっとねやんなきゃよかったっていう感じでしたけど、こんな感じで、タイヤが取れました。はい、次組んできますね。で、組むときも外すときもなんですけれども、ですね、ホイールって一番真ん中のところが直径がちっちゃいんですよ。そこに、タイヤを、逃がしてあげる。わかります？こう、直径ちっちゃいじゃないですか。真ん中くぼんでて。ここにタイヤを逃がしてあげて、入れてったり、外してったりすると、タイヤにも、ホイールにも負担かかられてます。一番ね、この、大外にかかってると全然もうびくとも しなくて入らないんで、なるべく内側にタイヤを落としてあげて、入れていく感じです。ね、これ頭に入れてるとね、結構ね、入れやすいかと思います。はい、それでは、組んでいきますね。で、タイヤには必ずですね、タイヤワックスしっかり塗ってあげてください。液体のものとね、固体のものありますんで、まあ、おのおのね、メリットありますんで、まあ、好みなものを使えばいいと思います。で、タイヤにはですね、基本的には、K 点、タイヤが一番軽いですよっていうところに、黄色い丸とか白い丸とかついてますんで、そことホイールの一番重いところを合わせてあげればいいと思います。ホイールのね、重いところは、純正のホイールだったらね、必ずエアバルブではありませんので、ホイール単体で、バランサーに乗っけて、見たら、いいと思います。そうするとね、バランスウェイトが、極力少なくて済むかもしれませんね。必ずね、少なくなるとは限らないんで、やってみてください。で、入れてきますね。先ほども言ったように、タイヤを内側に、ホイールの内側に落として、直径の小さいところに落として遊びを作りながら、入れていく感じですね。で、
ていく感じです。もうでもですね、すいません、ちょっと僕言い訳していいですか。もうこれ僕が知らないで見たらこいつタイヤ交換下手だななんてちょっと思っちゃうんですけど、もうタイヤがですね、すいません、もう本当に本当に硬すぎてですね、プラスチックみたいなんで内側に落ちないのと、もう入っていかないんですよね。もうしなやかさが全くなくてですね、なんでちょっと苦戦してる感じでございます。もうね、X 入れになってますからね、もう手もね。っていう感じで、まあ、乗っけたり、自分が乗っかったりとか、なんかあとは、まあ、ドアストッパーみたいなのでもいいですよ。なんか内側入れて、なるべくタイヤを、ホイールの直径のちっちゃいところ、内側に落としながら遊びを作りつつ、タイヤを入れていくといいと思います。これね、今、めんどくさいって言ったらあれですけど、まあ、上側しか内側に落としてないじゃないですか。裏側もですね、何かでこう入れてあげたら、もっと、スムーズに入ると思います。これね、ちょっと結構この角度だときついですね。本当はもうちょっとですね、背面側を、入れてあげたら、遊び作ってあげたらもっとスムーズに入ると思います。新しいタイヤとかだったら、例えば海外のメーカー、まあ、ミシュランなんかも結構代表的ですけど、結構ケーシングが柔らかいんで、タイヤレバーを、使わないで、入れることは可能です。本当はね、ネタ的にね、そういうものを取ってあげたらね、もっと良かったんでしょうけど、ちょっとね、今回はできなかったのが、残念でございますっていう感じで、組み終わりました。いかがでしょう。なんかあんまり参考にならなかったですね。言われたからちょっとねやってみたんですけど、なんか自分なりにちょっとがっかりな感じでございました。まあこういうやり方もありますので、まあちょっとね、参考程度に、タイヤ交換の時はなるべく、タイヤを遊びを作ってあげて、内側に落として、入れてあげると着脱が、便利かと思いますね。これちょっと参考にしてみてください。よろしくお願いいたします。超って役に立つような動画を作っております。チャンネル登録とグッドボタン、ぜひぜひよろしくお願いします。お待ちしております。